今日は氷川先輩の誕生日、ロゼリアの曲一緒に弾きたいな。今日はさよさんの誕生日、可愛い犬のしおり喜んでくれるかな。お姉ちゃん、今日は一日ずっと一緒にいようね。今日は私とひなの誕生日です。パーティーの料理も二人で作ろうかと。さよさんの誕生日、持ってなさそうな犬グッズ見つけたんだ。さよ、おめでとう。あなただけの音を鳴らし続けてちょうだい。氷川さんのお誕生日、ひなさんもきっと喜んでますね。さよ、ハピバ。いちごのケーキ作ったからひなと食べて。さよ先輩のお誕生日、いつもとうこちゃんがお世話になってます。さよさんの誕生日、弟子の生演奏とか感動間違いなしじゃね。今日はさよの誕生日、彼女のギター力はとても魅力的だわ。